当時話題にちょうどその時になりかけたのが、同じ福岡の方から出てきてたあのソフトバンクの孫社長だったんですよ。まあ、ぜひ会いたいと思って、でもういきなり会社に飛び込みで行ったんですよね。だからもう全然会えないんですよね。でもどうしても会いたいと思っていろいろ方法を考えて、でやっと会えたんですよ。その孫社長の考え方を知りたくて、直接話を聞きたくて、今日はあのそれでお会いしたかったんだっていうことを言ったら、そしたらまあ、それ分かっていただいて、孫社長が大事にしてるその人生観とか仕事の考え方とか、そういったことを話してくれたんですよ。僕も参考にしたんですけど、人生設計を持った方がいいと言われたんですね。人生一度きりしかないから、自分の一生の人生設計を僕は立ててるんですよということで、ちなみに僕はこういう人生設計がありますと言われました。でそれは10年スパン、10代でどうで、20代でどう、30代でどうっていうふうな、そういう10年スパンの人生計画というのをね、聞かせていただいたんですよ。だから人生には限りがあるから、そういう人生計画をきちっと立てた方が自分が思う人生になりやすいと。もう一つはですね、まあ、その人生計画をもとに、ちょうど孫社長が30歳だったんですよ、その時が。それで僕もこの人生計画の中の、20代が終わりますと。20代のうちに自分の一生をかけてやる仕事を見つける20代だって言われたんですよ、孫社長がね。で僕20代が終わって、それで実際に今から一生かけてする仕事が見つかりましたと。世界中で今の電話みたいにね、パソコンもそういうふうにつないでできるインフラを僕が整備しますって言われたんですよ。でそれをやって、豆腐を数えるみたいにね、1兆2兆って数えるような会社に、してね、100年200年で続くような、そういう企業を育てますと。それが僕が今見つけた目標なんですって言われたんですね。ただ僕は今規模を言ってるけど、会社の大きさとか今言ってるけど、規模じゃないんですと。何でもいいんで、一番を目指すことがすごく大事だと思うと。だから人生計画を立てるっていうことと、それと、何かで一番になれる仕事を自分の一生の仕事にするっていう、この2点ですよね。それがすごく勉強になりましたね。他のところはトータルでサポートしないから、要は害虫駆除って言えば害虫駆除をします。ね。で害虫駆除も、害虫駆除イコール殺虫剤を撒くことが仕事になってるわけです。お客さんは、依頼する人は害虫駆除といえば害虫を駆除してほしいってことで頼むわけでしょ。でも、どこまで駆除するっていう基準があまりないので、ただ殺虫剤を撒くことが仕事になってるわけですよね。僕たちはどうしてるかというと、そうではなくて、厨房の、要は、あるべき姿っていうのをイメージしてるわけですよ。僕は、厨房の環境が良くないと、いい仕事もできないんじゃないのと。やっぱり、いい仕事するためには、厨房の環境もすごく快適で、いい環境なほどね、いい料理にもつながるんじゃないかって思うわけですよね。そういう料理を僕は食べたいと思うわけですよね。そのイメージする、働く人も快適で、衛生的で、地球環境にも配慮した、そういう厨房で料理を作って食べさせてほしいと。で、そういう厨房を広めたいと思うわけです。だからトータル的に衛生管理、衛生改善、衛生管理の仕方をきちっと改善をして、日頃から、綺麗な厨房を維持していく。ために何をしたらいいかっていう考え方なんですよね。だからうちは害虫駆除業者でもないし、ゴキブリ駆除屋さんでもないし、ただ厨房の、本当に厨房の衛生管理をトータル的にコンサルティングをしながら、サービスも一緒にくっつけて、実際の作業も一緒にやると。そのサービスの中で掃除もします。大掃除ですね。それも、しかも日頃皆さんがする仕事、掃除とは違う掃除です。目に見えないところの掃除ですよね。それと、殺虫剤もできるだけ使わないで、防虫処理をします。はい。で、そのために何をするかというと、厨房機器を動かしたり、食器を出したり、あるいは、
中国機器を分解したりします。そういう作業をやって、トータル的にして、要は衛星、厨房の環境をきちっと整えましょうと。いうことな、それをトータル的にやってる業者は僕は今まで会ったことないですよね。最終的には、僕たちがアースウェルスタイルの厨房を作りたいです。それを提案していきたいです。今は、ソフトとハードで言うならば、ハードが厨房設備ですよね。で、その厨房設備、厨房施設の中を、衛生管理という形で、ソフトの面ですよね。メンテナンスを入れていくっていう。で、それをやっていく中で、厨房の不具合っていうのはすごく見えるわけですよ。もっとここをこういう風にすれば、ゴミが溜まりにくいのに、ね、虫が発生しにくいのに、もっときちっと衛生管理ができるはずなのにっていうのがいっぱい見えてくるわけです。厨房の作り方で。だったら、そういうのを集大成として、自分たちが思うような、衛生管理がしやすい、害虫が発生しにくい、衛生管理がしやすい、衛生が保ちやすいような厨房を設計して、その厨房を提案していきたいと。これを実現するためには、やっぱり、うちで言えば技術者ですね。そういうことが一つ一つ、衛生管理のことをきちっと知識を持ってアドバイスができて、なおかつアドバイスだけじゃなくて、実際に、そういう施工を通して、実際に、例えば今言うように、こういう掃除をしたらいいんですよと、言葉だけで言うんではなくて、実際にその掃除をしてみせる。で、実際に、今、みんなが困っているゴキブリを実際に駆除してみせる。そういう人たちが増えないと、このサービスは広がっていかないので、そこの教育のところ、人材教育ですね、人材の育成、養成ということが今から必要になってくると思います。心の中にはこう思いですかね、ちゃんと情熱を持って仕事に取り組める人、これが人の役に立つんだって思えるような人、で、特に感じるのは、それをやった時にお客様が必ずありがとうって言ってくれるんですよ。で、名前を覚えてくれるようになります。どっちかというとね、技術って言ったでしょ、匠の世界だと思います、本当に。自分はその、衛生管理、厨房を、きれいにしていく。もう僕は匠になるんだ、みたいな。いうぐらいの気持ちを持った人だとね、すごくいい仕事するじゃない。